戦国乱世、この一戦にて終わらせるのだ。よし、武器を十分に引きつけて打ち掛けよう。攻撃開始。大きな力だ。今が好機か。真田丸を奪うのだ。この砲撃で豊臣の士気も下がろう。皆撃って出よ。本丸に敵を近づけてはならぬ。開門、守りを固めろ。負けてらんない。対抗を求めて出陣よ。やってて、ていうかその名前はさ、守りを固めろ。乙女たちの出陣か。俺の出番ってとこだな。いつぞやのお嬢さんか。相変わらず勇ましいな。勇ましくて悪かったわね。ここで負けるなんて悔しい。雪村なんてやめて、太平の世で俺と愛を。大事な戦でどこまで軽いのかな、あんた。雪村、まだ上だわ。勇猛可憐な乙女たちは俺が止めたぜ。しまった。どなたか援軍を。太平の空にうちの竜が飛び立つって言っててさ、秀吉にその議題にして越えさせてもらうぜ。俺ら心だ。絶好調。この天下の剣上超えられるもんなら超えてみな。まうってのか。秀吉が残した心はお前らの中にずっと残るぜ。このままでは埒が明かない。俺が押し返す。開門、守りを固めろ。政宗はやらせねえぜ。歯ごたえのねえ連中だぜ。
豊臣への忠義立て、秀吉の友として礼を言う。こちらが負けるような言い方だな。俺は勝つ。やっぱ弱中絶好調。真田丸を抜かねば本丸は落ちぬ。雪村を撃て。開門。まだまだ、最後まで諦めん。助けに来たぞ。戦はこれからじゃ。敵将、討ち取ったぜ。お前、この戦で死ぬって、感心しろな。私はただ俺の信念を槍で打って戦うもんです真田丸は違う。開門。さてさ、残るは秀吉の子供か。進め。で、色男が勝つってわけさ。一人でも多く道連れにしてやる。感謝のしようがございません。この戦の先、太平の世のもとでわしは志を遂げる。これが戦国最後の戦、勝って笑おうぜ政宗。敵将、討ち取ったぞ。行くぞ。開門。いらっしゃいませ。
ゆっくりしちゃってね。行くぞ。もう今はもののふに真田の戦を天下に示すまで家康公の首我が槍でもらい受ける。守りを固めろ。仕方ねえ、俺の手で雪村の意地を打ち抜いてやる。総理条件へ進め。私とてもののふ負けられません。私は秀吉の子、この上は誇りを目にかけるわ。たくやりにくいぜ、立派になりやがって。誰かを助けてくれんか。あいつの世で生きられるといいんだがな。打ち死進め。雪村、お前が信念を曲げられないのは知ってる。だが俺も龍がちゃんと飛べるか見届けたいんだ。あなたらしい私の俺らの生き様に後悔はない。友であるあなたが阻んでくれてよかった。討ち死に行くか。ちょうど全弾打ち尽くしたとこだ。太平の世にはこいつはいらねえし、これで今後は世の女性のためだけに生きられるってもんだ。秀吉は？そうだな、やり方は別に問わないやつだからな。まあ
お前は奴が龍の字にふさわしいって認めた男だ。それに俺がここまで付き合ってきた奴だからな。絶対にイケてるよう作れるぜ。なる上は、死して三河武士の誇り守るまで。愚問。意地を見せ、武田の指揮を削ぐのだ。我々を黙って通しては三河武士の面目が立たぬ。おお、あの家康がカンカンじゃ。城から出たのはこっちのものよ。かかれ。親方様の策に従い、迂回して家康の退路を断つ。老人相手に抵抗せぬなしか。戦場の土となるのか。誰ぞ助けてくれんか。わしの軍力にすっぽりはまっちゃったの。行くぞ。引け。全軍浜松城へ撤退するのだ。行くぞ。人間の軍力、俺も一役買わせてもらいましょう。武部隊、迂回して我らの退路を断つつもりね。この間に追い分け橋より浜松城を目指す。戦場の指揮となるのか。討ち死に。慶喜、慶喜、討ち死に。すまぬ、すまぬ、わしのために。討ち死に。九三郎。誰ぞ助けてくれんか。
まこと見事な武者ぶりよ。殿の未来、私がつなぎます。山の侍は死なせたくない。かたじけない。稲殿、再戦を楽しみに。お見事。稲はもっと精進いたします。見立てを誤ったようだね。となるのか。助かったぞ。ここまで来れば城は目と鼻の先だ。行くぞ。エンド、ご苦労様です。このまま地獄へご案内します。守りを固めろ。進め。にゃはん、一人を救うためかなりぶっ飛ばしたね。稲姫だから稲ち、名前だけでも可愛くね。名前だけでもですって。あの、稲ちって呼び名、ありがとう。名前だけでも可愛く呼ばれたの初めてだから。こんな天然に負けたの私。今回は私の乾杯だぜ。また会おう稲ち。わしに突っ込んでくるとは、イノシシじゃならぬイノ姫か。貫きます。手はしません。戦を覆されるとは、徳川の怖さはおことら家臣の分、それに忠よ。
厳しい戦が私を強くしてくれます。